災の極みよ。前回の動画で釣果を出したダブル泳がせ釣りをご紹介したいと思います。ちょっと風がうるさすぎたのでアフレコでお送りします。基本的な構造は底固定の泳がせ仕掛けとエレベーター仕掛けの融合です。下の方から説明します。今回は20号くらいの重りを使ってます。重りが回転するのでサルカンをつけて寄りを取れるようにします。ステイトはフロロの5号を70センチ、親子サルカンをつけてハリスを70センチぐらい出します。ここでポイントです。針は親針孫針ともにトリプルフックを使います。背掛け尻掛けがおすすめです。昔魚が入れ食いの場所でシングルフックとトリプルフックで当たりとバラシの比率を検証したところ、釣果に10倍の違いがありました。トリプルフックでも生餌ならほとんど警戒されません。いつも丸のみで釣れるので安心して使ってみてください。餌の魚が小さすぎるときは弱りが早いので、そんなときはシングルフックもいいかと思います。シングルフックならマダイ針がおすすめです。親子サルカンの上に先糸を使います。フロロの7号1メートルくらいです。その上にサルカンとビーズ、これがリールから出ている道糸につながっております。で、今回はダブル泳がせ仕掛けなので、この仕掛けを投げた後に50センチくらいのエレベーター仕掛けを投入しています。3本の竿に2つの泳がせ、餌は常に6匹投入されていることになります。トリプルフックの2本針だと最大で36本の針、えぐいです。かかったらまずばらさない、大物釣りではこれが大事になります。以上ですが、何か質問ありますでしょうか。ダブル泳がせ釣りのトラブル集みたいなのありますか。あります。この仕掛けは下の泳がせと上の泳がせが絡まる、これが一番の懸念です。いろいろ試したところ、先糸を1メートル取って紹介したように泳がせを短めにすれば大体大丈夫ということになりました。それでも潮の加減で絡まることもあります。メリットデメリットありますので、その辺は臨機応変に工夫してやってもらえたらと思います。ありがとうございます。あともう一個あります。あとはタモ入れのトラブルがありました。釣れた時に上の泳がせがタモに引っかかって、下の針にかかった魚を取り込めなくなりました。これも十分注意してやってもらえればと思います。そんなとこですかね。この仕掛けは底と中層を一気に狙えるので、魚種を選ばずいろんな魚が釣れるメリットがあります。また短い試合を逃さず釣果につなげる方法でもあります。ぜひ一度お試しいただけたらと思います。今日もご視聴ありがとうございました。面白かったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。